16ポンド使ってますと答えたら失笑されました。カンツリに行った時に隣にいた、集団が小さいこそ正義と、騒いでいてうるさかったです。なんだそら、釣れなきゃ釣れないでいいじゃん。俺もそう思ってますよ。絶対どんなことしても釣ってやるぜっていうふうには思わないからね。ちなみにポイントって釣り具屋さんで会社の後輩がラインを店員におすすめありますかって聞いている場面で、ベイトでいるなら10ポンドから12ポンドがおすすめですと言っている場面に遭遇したんで、ここだと思いわざと後輩にブルーギルでも釣るのと遠回しに店員に、嫌味を言ってお辞儀して店員と離れて GTR の20ポンドを私が後輩に勧めておきました。イエイとってもいいと思いますね。どこの場所でやるか分かんないけど10ポンドから12ポンドがおすすめです。初心者ってことでしょね。お前ちょっと引っかかったら切れちゃうじゃんね。わざとね根がかりでプツってすぐ切れてもっと買わせようっていう魂胆なんだろうけどね。ブルーギルでも釣るのね。でも最近ブルーギルいねえんだよ。本当にな、あんなにさ死ぬほど山の方にいたのにブルーギルがいないんで、全然いないん。絶滅危惧種になりかけてるっていうブルーギルね。マジでございますよね。ブルーギルだったら別にねベイトで10ポンドとか12ポンドでいいんじゃないね。霞ヶ原なんかだとね、足とかいっぱいあるわけですよ。で足際ってポッと落とすじゃん。ちょっと足1本引っかかったんだけど10ポンド12ポンドプスッて切れますから、20でもねやばいやばい切れちったっていうのがあるのね。20は切れねえよ。いやいや切れるってね。足には本当に攻めていくんだったら最低20ポンドね。足には攻めないだったら16でもいい。16あれば別に40アップでも普通に5分抜きできるから、ね、4045あったって、20あれば50ぐらいまでは抜けるね。玉編み持ってダサい格好してこうやってやってるんだったらまたあれ違うけどさね。足場が高いところでは玉編みはわかるけど、そうじゃないところでまでもう全部何でもかんでも玉編みっていうね、スタイルになってからちょっと変なことになっちゃってるよね。はい、ブルーギルでも釣るの、いい言葉ですね。キープキャスト以外でワイが行くところはギルちゃんだらけでギルだらけで困るけど、そうなんだ。本当にいなくなっちゃったんだよギル。近所の野池からもギルちゃん激減で悲しいね。バスがそんなにバンバン食ってくるわけじゃねえじゃん。そこにねコンコンって言ってまたギルかよっていうところだったんだけど、そのギルの当たりもないから1日当たりが1回もなかったりするんだよ。今もランギルのトーナメントやってますか？やってないな。横利根でよく横利根だけはブルーギルいるらしいんだよ。それは知ってる。なぜだかわかんない。はい、ということで本日はこんなとこ。こんにちは。数年前、近所の川でバス釣りで20ポンドのラインでストラクチャー打ちまくっていたら、細いラインでちっちゃいバーム使ってるせこい人とすれ違って、そんなに太い糸だよ。何かね笑われました。笑うのか、それは笑い返してあげないといけないですね。はっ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 て言ってね。はい。先日琵琶湖でバス釣りをしてたら若い兄ちゃんに何ポンド使ってますかって言われたんで16ポンド使ってますと答えたら失笑されました。ここまでかよ。逆に若い兄ちゃんに聞き直したら4ポンドですって答えたんでワカサギです狙いですかって返したら少しむって素晴らしい。ワカサギ皆さん太いライン使っててなんかこう「何つんですか?」って言って「いや君何ポンド使ってんの?」って言ったら「ワカサギですか?」って言ったよね。いい返しだと思います。素晴らしい。ワカサギね、俺も言ってみよう。はい茅ヶ崎サーフでワールドこの前30年ぶりにバス釣りをするために琵琶湖のガイドを利用しましたが、そのガイドさんはトップ50の、トーナメントに出てるみたいで、ライトリングは4ポンドで 3.2 インチのワームを使ってましたが、自分はライトリングでも10ポンドを使ってますし、ベイトでも20ポンド40アップ50アップを抜いて、必死にライティングネットを持ってきてましたが、その姿を見て恥ずかしく思いました。ずっと釣り続けなきゃいけないからその時の勝負ができないんだよね。だからもうずっと釣ってないとなんかもうランクが下がっちゃうんじゃねみたいな
ね。だからそういう釣りをやってる方たちはそうなっちゃうってことですよ。マックスコーヒーは一時期9時35分です。今日朝まずめに野池に釣りしましたが、周りがワームネチネチやって釣れない中、20g のホットタイが、派手派手バイブレーションでかっ飛ばして15匹釣りました。あの人すげえなって気持ちよかったですよ。褒めてください。褒めてください。そういうもんよ。ね。ね、だから結局ワームネチネチしかやってないからプラグに擦れてなかったんでしょ。ね。ウルトラ王様くんちは先週バス釣りに行ってきました。エンジェルス今恐ろしいほど釣れます。春夏秋冬すべてにおいて釣れるルアーと、心の底から思います。タシャさんも頑張ってください。バス釣り中になんちゃってバスマンが初心者の子供に使わせたルアーがミニミニ、ルアーにセコワームでした。その子たちに言いました。バッキョチャンネル見て勉強しなさいと。王様どうか今のバスマンの子供たちにアドバイスしてあげてください。今釣り具屋さんでバスの話聞くとね、それをね、釣り具屋の分際で言う子がいるんですよ。まあね、本来の本当のバス釣りっていうのを知らないで育った子たちなんで、まあしょうがないっちゃしょうがないんだけどね。まず基礎がないんですよ。基礎の基本の木が全く完璧な無知の世界で、ゼロじゃなくてもう本当に無知なんですよ。ね、知ろうともしないし、知ってもそれをこう、そんなの昔の古い話だよになっちゃうんですね。だから基本があってそこに行くんならいいんです。基本がなくてそこだけって言っちゃってるんで、ね、だからあれでしょ、今のだからこれからもう何年かすると1個100万円の魚探で釣りを始めた人たちが出てくるわけですね。フロントに3面、ね、運転席に2面、500万円分の魚探を使って探しても探しきれず、この間の大会でもほとんどおでこだったんでしょ。そんな状態があるわけですよ。ね、だからそれは基礎ができてない人たちがいっぱいいるわけ。もう行くとね、とにかくもうここしか見てない。ブーンって船ぐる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 回してこうやってやるの。もうそれやってること自体がもうダメでしょ。もうダメでしょ。まずね、そこに行き着く前に、ここのこういう周りの地形からするとこんな感じだよな。いや、だからこの辺にいるんじゃないのってこうやって探すんだったらいいんだけど、違う。最初からずーっともう全開でガーッと走りながらそれを見る。この間もやってました。ね、シーバスやってる時にガーガーとかって見てるだけ。ね、ひどいもんでしたね。その大会に出てた人らしいけど、ね、そんな人がいっぱい来てたよって言ってました。ね。はい。ジムの目の、おさまこんにちは。先週カントリーに行った時に隣にいた、集団が小さいこそ正義と、騒いでいてうるさかったです。なんだそれは。ね横で私がアルミンでマスちゃんぶっこ抜きうるさかった人たちを黙らせました。とても気持ちよかったです。ありがとうございます、王様。はい。明らかにこちらを見て静かになりました。いいですね。いい話でございます。はい、こんにちはです。兄ちゃんと。先生、ワンバンコです。酒井さんのレサットのプレゼンテーションが見やすく聞きやすくてすごく良かったです。板釣り酒井さんレジしてもらったカウントダウンディーパーは今でもお守りです。バスフィッシング人生初50本釣りました。手足が震えるほど、感動しました。それ以来、金セコ金セコ釣りね、してます。禁酒した時と、感覚が似てます。吸いたいっていうのを、せこいの使いたいっていうのね。はい、今2週間目です。バースが釣れません。今後、セコ釣りしたくても手が震えてしまいます。で、先生、セコ釣りハイライを作ってください。いや、別に正々堂々と釣りすればいいだけですよ。ね、正々堂々と釣りしないと、どんどんね、せこくなっていくんです。ね、釣れなきゃ釣れないでいいじゃん。俺はそう思ってますよ。ね、絶対どんなことしても釣ってやるぜっていうふうには思わないからね。はい、王様おはようです。最近管理釣りバスプーンが 0.6g とか0000のスナップとか話題ですけど、自分的にはどうですか？個人的にはアルミンぶん投げたいです。話題の和の字も聞いた時ないですよ。どっからその話を拾ってきたんでしょうか。ね、話題の和にもなってません。はい。これっぽっちも1ミリたりともなっておりませんよ。こんにちは。今日は休みで、
皆さんお疲れ様です。先日群馬県の管理釣り場に行ってきましたが、何年か前は放流がなくてもそこそこ釣れたんですが、先日行った時はなんとかまさかの坊主でした。放流直後も全く釣れず、パッと、はーって首をかしげちゃいましたよ。周りを見るとマメルバだらけでした。良い釣り場だったのにがっかりしました。皆さんどうにかしてくれならない。群馬県から始まったんだよ、豆釣りね。それがね、あっちこっちにこう広げようということがあったんですね。だから栃木県もそんなところも出てきてしまいましたね。普通に釣りをやって釣れるのが本来は管理釣り場なんですが、なかなかそうはいかないっていうね時代になってしまったみたいでございますよ。ね、はい、困ったもんですね。来年は村さんが管理釣り場でインチキルアーを使って釣ってる連中がいますが、自分が釣りが下手だということをわざわざ証明しているんだと思いました。本当にね。はい、お疲れ様です。こんにちは。皆さんのお考え、釣り人のマナーのなさやせこ釣り、そしてガヘラヘが、駆除に全て共感できて嬉しい。ありがとうございます。はい、朝ごはん食べる派でさあ、切り抜き動画見た皆さん、こちらの方ですね、村田はじめの、オンラインサロン YouTube バージョンの方でですね流した映像ね、そこからこう切り抜かれた、やつでございます。オンラインサロンの方ではですね、本当に一人一人の、あんな疑問こんな疑問っていうのをですね直にお答えしている。さあ、ということでこれから村田はじめちょっと楽しみたいなという方はですね、ぜひご入会をよろしく